今、伊豆高原駅です。伊豆高原ビール、うまいもんどころっていうところで地ビールを飲んで、今これから東京に帰るところです。今真っ暗ですね。時刻は19時32分、19時44分発の列車で、熱海まで行って、熱海からまあ東京に帰ると。伊豆高原から、伊東までは、伊豆急なんで別途、運賃を払うことになります。真っ暗。あそこに星が見えるの分かりますかね。星がまばたきしてるのが分かりますかね。パッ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 とまばたきしてますよね。ちょっとこれはね、動画でアップしても分かるかな。星がパッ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 とまばたきしてます。いや、伊豆高原駅です。なかなか立派な駅ですね。初めて降りる駅なんですけど。これが駅と思えるほど。なんだこれ。これは駅の改札口はどこですかね。ラーメンとかなんか店がいっぱいありますね。地物。まあ伊豆高原ビールで飲んだんですけど、やはり伊東、伊豆だけあってやっぱり新鮮でしたね。刺身とか普段地ビール店では食べない珍しくはないんですけど、まあ美味しくいただきました。と、伊豆急行線伊豆高原駅改札、ここまっすぐですね。はい。こちらに来るときとは違ったこれ出入り口なんで、私この出入り口は初めてです。私が降りたのはこの出入り口とは反対側の出入り口に降りましたね。この光景はこれ初めて見ます。なんか駅ビルみたいな感じだね。駅の中にいろんなこの店があると、そんな感じです。はい。まあこの時間ですから閉まってる店も多いかと思いますが、あら、これだけのこれ店とかショッピングがあるんですかね、これ。いや、伊豆高原駅っていうのはかなりあれですね。初めて降りる駅なんですけど。と、あ、こちら改札口ですね。はい。こちら降りましたね。この改札口で降りて、3パスです。はい。改札口で降りて、あれか、
どっち行ったのかな。こっち降りたんだな。こちら側に降りましたね。まあいいや。ともかく伊豆高原駅、なかなかこれ立派な駅ですね。立派な駅です。19時44分発の列車で乗りますんで、あと7分ぐらい時間があります。これはなかなか立派な駅です。立派な駅ですねこれね。おお。よし、じゃあこの辺で止めますかね。もうそろそろ列車に乗らなくてはいけません。はい。